からみ、政治、人の痛みが分からないとダメ。この12年半の愚かな異次元緩和の帰結として人々を苦しめ人口減少を加速させているのは物価高。これは一時的な給付金ではどうにもならない。金融政策がニッチもサッチもいかない中、減税を考えるのは当たり前のこと。政治とは生活。国民の生活が第一の政治を、物価高で苦しむ人々をその苦境から救う方法、使えるお金可処分所得を増やす政策の徹底。論理的な秘訣として、まずは逆進性の高い消費税の減税にたどり着くと私は思います。それは GDP の6割を占める個人消費を刺激して内需を拡大するトランプショックから日本経済を守るためにも必要。